大館市でデジタル技術を運用する会社が最新のカメラを使用した仮想現実、いわゆる VR で建造物データの保存・活用する技術を開発し、来月から本格的にサービスを始めることになりました。大館市に本社を置く3は、建造物の距離を測定するセンサーが内蔵され、360度撮影できるカメラで、仮想現実 VR を作り出し、資料を保存する技術を開発しました。パソコンやスマートフォンなどを通して資料を広く発信でき、幅広い分野で活用が期待できます。こちらはデジタル化で仕事の効率を上げる県のプロジェクトの一環で、費用の一部が3に補助され開発された県内の文化財を紹介するコンテンツです。解説付きで文化財の建造物を実際に歩いている感覚で、さまざまな角度から見学できるほか、普段は公開されていない部屋が見られるなどの特徴があります。こうした文化財の教育用としてだけでなく、観光名所や商業施設の紹介、建設業や不動産業では現地に行かなくても下見や現状を把握できるといった業務の効率化を図る手段としても利用できます。最低でも1000万円ほどかかる費用が数十万円から数百万円と比較的低いコストで導入できます。このサービスは来月から本格的に提供されます。